アルファシータから新しい DJ 機種が2機種発表されました。今回発表されたのがオールインワン DJ システムの新機種 XDJ-AZ と DJ コントローラーの新機種 DDJ グルーブ6の2機種です。今までの機種と比べてどこが新しくなってどんな人におすすめなのか、ネットの情報を見ていろいろ予想していこうと思います。どうもこんにちは、ゆきひこです。やっぱりね、DJ 機材はポンポン買い替えるものではないとはいえ、こういう新機種の発表はワクワクしますよね。CDJ とか DJM みたいな高級機と違って、DJ コントローラーみたいな比較的低価格なモデルなんかは、メーカー側も結構尖った機能とかを挑戦的に載せてきたりとかするので、そういうのは見てても楽しいし、今回出るものにもね、結構尖ってるというか、がっつり新機能が載ってるものがあるので、今まさに新しい DJ 機材探してるっていう人なんかはね、一瞬手を止めて話だけでも聞いてってください。じゃあ早速、今回発表された新機種を一つずつ見ていきたいと思います。まずは、オールインワン DJ システムの XDJ-AZ です。オールインワン DJ システムっていうのは CDJ っていう音楽プレイヤーと DJ ミキサーを合体させて一つにまとめたものです。こんなでっかい DJ 機材を3つも置くスペースもお金もないっていう人がほとんどだと思うんですけど、そういう人はこれが1つあればそれだけで DJ することができるので、決して安くはないというかめちゃくちゃ高いんですけど、家での練習からイベントまでこれ1つでこなせる便利なシリーズです。今回発表された XDJ-AZ は XDJ シリーズの最上位機種 XDJ-XZ の後継機です。ちょうどね、前々回かな、機材解説動画で XZ の後継機出ないのかなっていう話はしてたんですけど、発売から5年経ってようやく出てきましたね。進化した内容の印象としては、一言で言うと順当進化ですね。なんか革新的なアップデートがあったとかそういうわけではないんですけど、手堅く進化してきたなという感じです。僕がね、個人的に気になったところを挙げるとすると、まずはデザインですね。大きく見た目が変わったわけではないんですけど、全体的にマットな質感になっていて、最近のアルファシータらしいデザインになりましたね。プレイヤーとミキサー部分はフラッグシップモデルの CDJ3000 と DJM-A9 のレイアウトと操作感を取り入れているそうです。前の XZ はミキサー部分が一つ前の機種の DJM900 Nexus 2のレイアウトでしたね。ディスプレイサイズも大きくなっていて視認性が上がってます。選曲するときはやっぱり大きい方が便利ですね。それとこの AZ はスタンドアローンで4チャンネル扱うことができるようになったみたいです。一体型で言うとオーパスクワットが一足先に4チャンネルには対応してましたね。先代の XZ はミキサーはもともと4チャンネルあったんですけど、単体では2チャンネルしか使うことができなくて、 CDJ やターンテーブルを接続するか PCDJ をすることで3チャンネル4チャンネルできるようになるっていう仕様だったんですよ。それが AZ ではこれ単体で4チャンネル扱うことができるようになりました。なので一度に4曲まで扱うことができるようになったということですね。XDJ シリーズってもともと USB だったり PC を接続してその中の曲を使って DJ をするものだったんですけど、今回レコードボックスクラウドダイレクトプレイとストリーミングダイレクトプレイに対応したので、 AZ をネットに接続することでレコードボックスのクラウドに保存してある楽曲だったりビートポートストリーミングのサブスクの曲を直接再生できるようになりました。ついにもう USB すら必要なくなりましたね。レコードボックスのクラウドオプションに保存してある曲なら、ホット Q の情報なんかも読み込むことができるし、変更された情報も自動的に更新してくれるそうです。これ、外でイベントするとき以外にも自宅で使うときなんかも最高ですよね。今までだとプレイするときにわざわざ PC から USB に曲を書き出してそれを接続して使ったりだとか、そもそも PC を持って行って接続したりだとかしないといけなかったんですけど、レコードボックスで仕込みしたものを普段からクラウドに上げておけば、そのまま AZ の電源入れて練習始めるなんてこともできますし、ただこのクラウドオプションだったりビートポートストリーミングの機能を使うためにはそもそもそのサービスの課金をする必要があるので、そこはお財布と相談ですね。僕が気になった変更点はこの辺ですね。デザインが CDJ3000 と DJM-A9 ベースになったよっていうところと、あとはスタンドアローンで4チャンネル扱えるようになったよっていうところ、あとはネットからのダイレクトプレイができるようになったというところの3点です。この他にもね、進化したところはあるので、気になる人はホームページでチェックしてみてください。この AZ の価格は税込み44万で、11月8日の発売です。で、この AZ を買うときにね、一緒に選択肢に入ってくるであろうモデルに、同価格帯の一体型でオーパスクワットっていうのがあるんですけど、今日の動画の趣旨からは外れるので、軽く違いだけ触ると、もうデザインからしてコンセプトが違いますね。こっちはインテリアに馴染むようなおしゃれなデザインになってて、ボタンのレイアウトもかなり違ってます。インターフェースが CDJ や DJM と全然違うので、そっちを使う機会が多い人は慣れが必要そうではあります。
レコードボックスのダイレクトプレイには対応しているんですけど、ビータポートストリーミングには非対応みたいですね。どっちもスタンドアローンの4チャンネルっていうのは同じなので、できることはかなり似てます。個人的にはシンプルでおしゃれなデザインで雰囲気を演出したい人なんかにはオーパス。CDJ や DJM の操作感で DJ することを重要視している人は AZ をお勧めします。はい、じゃあ新機種2つ目。今度は DJ コントローラーの新機種ですね。DDJ Groove 6。グルーブシリーズっていうのは今までになかった新しいシリーズなので、ちょっと変わった機能というか、今までにはない感じになってます。DJ コントローラーっていうのはこういった PC を使って DJ をするときに使うコントローラーです。PC の DJ アプリの操作をしやすくするために使うものですね。PC と必ずセットで使われます。比較的 DJ 機材の中では安価なものになるので、DJ を始めたいっていう人なんかは大体こういうものから始める人が多いですね。今回発表された DDJ Groove 6は Flex6 の後継機にあたるモデルだそうです。Flex6 がね、もうかなり完成されたモデルだったので、そこまで外観変わっているようには見えないかもしれないんですけど、レイアウト的にはこれも CDJ3000 と DJM-A9 をモデルにアップデートされているそうです。ジョグホイールも CDJ3000 と同じサイズのもので使いやすいし、ミキサーも4チャンネルでエフェクト周りも DJM-A9 っぽくて使いやすそう。ホット Q のボタンがね、CDJ3000 みたいに上1列に並んでるのは個人的にポイント高いです。パッドモードも上のボタンから切り替えられる形になってますね。ステムズのボタンが追加されているので、ここからトラックセパレーションの機能を使うことができるみたいです。大きく変わった点としては、上部のデザインが変わって見えますよね。ボタンがいくつか追加されてます。このグルーブ6には今回新機能のグルーブサーキットという機能が追加されてます。ざっくり言うと曲のドラムパートを入れ替えてスタイルだったりジャンルを変えることができる機能みたいです。ボタンごとに設定されたドラムループにこのボタンを押して瞬時に入れ替えられたり、そのドラムパートに個別でエフェクトをかけられたり、曲のドラムパートをキャプチャーしてそれを別の曲で使ってみたりといったことがこの追加されたボタンでできるようになるみたいです。ちょっとまだね、そうなんだぐらいでどんな感じでかっこよく使うのかなってイメージできてないんですけど、簡単にリミックスが作れるっていうのは色々遊び方がありそう。このグルーブ6は Flex6 の後継機っていう位置づけみたいなんですけど、コンセプトとしては全く違うものだなっていう風に思ってて、Flex6 に搭載されてた機能ってどっちかっていうと複雑なエフェクトだったりスクラッチを簡単にできるようになりますよっていうものが多かったじゃないですか。マージ FX とかジョグカッターとか。でも今回のグルーブ6はどっちかっていうとステムズを使ったリミックスに力を入れてるイメージですね。特にその中でもドラムパートを好きに操って自由にジャンルを変えられるようになったよっていうことだと思います。なので単純に新機種上位互換っていうよりは好みで共存できる関係なんじゃないかなと思ってます。マージ FX が使いたい人は Flex6、グルーブサーキットが使いたい人はグルーブ6みたいな感じ。このグルーブ6は10月18日にすでに発売されてます。他にもね、情報見たいっていう人は概要欄に URL 貼っとくので、よかったらチェックしてみてください。はい、今回はですね、アルファシータから新しく発表された DJ 機材を2機種、さっくりですけど見てきました。どうですかね？買う予定の方いらっしゃいますかね？実機を触ったわけでもなくネットから得られる情報のみなので、そんなに詳しく話すことはできなかったんですけど、どっちのモデルもレコードボックスとセラート DJ には対応しているので、気になる人はホームページ見に行ってみたり、発売されたら実機触りに行くなりしてみてください。触ってみた感想などコメント欄でお待ちしてます。今回は以上です。参考になったよっていう人はですね、よかったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた次回の動画で。